着替え NG とは？トタケケとかってこと？僕は裸じゃないとみたいな。はい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、てことで、私ちょっと前回セーブをするのを忘れていて、あ、まあつけっぱやったんやけどつけっぱやって、気づいたらね、たぬきちが朝現れていてお知らせをしてたんだけども、とりあえず今日とこの島にルーシーがやってきたらしいです。ってことで、そのルーシーはどこにいるの？こっち側かな？あ、ちゃんと立っとる！あ、すごい！え、なんか、ね、パニーさんおるよ。パニーさんおるよ、なんか。え、てか家かわいいな。めっちゃかわいいんやけど。ちょ、待って、とりあえず、私はルーシーに挨拶をするわ。お邪魔します。お、掃除中、ごめんね。土足で入り込んだけど。アイナさん、あの島ではどうもありがとうございました。おかげさまで無事に引っ越しができましたよ。今日は荷物を片付けますので、明日からよろしくお願いしますね、よ。ねえ、なんでそんなラッパーみたいな口調なん？え、でも可愛いね。やった。か、服装もめっちゃなんか、女子力って感じ。え、あの服ってさ、私が、この間、買うのやめたやつ違う？ね、パニーさんですよね。ほら、君、この島に住んでる人かい？私は近くの島に住んでるパニエルだ。よろしく。パニーとでも呼んでくれたらいいよ。はっはっは。誰もそう呼んでくれないんだけどね。まあ、それはさておき。私がここに来たのはね、最近このアイナ島が密かに注目を浴びていると聞いて、私も自分が思い描いている理想のコミューン作りの参考にと思って見学しに来たのさ。コミューンって何？それにしても最初は無人島だったと聞いていたのに、盛り上がりが感じられて驚いたよ。まあね、あんなね、中心にドーンと広場もあるし、全然無人島じゃないよね。仕掛け人はもしかして君だったりするのかな？はっはっは、狸じゃないの。そうだ、よかったら君も私の島に遊びに来るといいよ。飛行場のカウンターでパニーの島に行きたいと言えば通じるはずさ。それじゃあ私はもうしばらく島の散策を楽しませてもらうよ。パニーの島？今も行けるの？パニーさんここにいても行ける？どうもどうも。え、聞いてる？世界につながる空の玄関口、アイナ飛行場へウェルカム。本日はどのようなご用件でしょうか？お出かけしたい。ラジャーです。ではどちらに行かれますか？あ、ある。パニーの島へ行く。え？パニーの島？はて。ああ、わかりました。パニエルさんが住んでる島のことですね。ラジャーです。パニーって全然浸透してないやん、呼び方。早速出発していただこうと思いますが、心の準備はよろしいでしょうか？オッケー、出発。はい、受けたまりました。キャプテンロドリー、キャプテンロドリー、フライトよろしくどうぞ、コピー。ラジャー、いつでも OK だ。では、良いフライトを。グッドラック。どんな感じの男なんやろ。やっぱキャンプ場みたいな感じかな。着いた、小屋がある。OK、到着しました。自分はここでスタンバイしてますから、お帰りの際、声かけてください。おぉ、パニーさん、いつの間に帰ってきたん？びっくりするんやけど。それ、どういうポーズ？餌やってるポーズ？え、てか、めっちゃ、別に小さい島ってわけじゃなくって、動ける場所がこの範囲しかないっていうだけか。どういう、何のポーズなのそれ。何のポーズなのそれ。これパニーさんの服？ごめん、めっちゃ揺らした。え、なんかめっちゃ可愛くない？ほら。あ、なんか、何？カメラのマークなんかな？え、違う？なんかよくわからん。体操中なの？やあ、アイナさん。早速遊びに来てくれて嬉しいよ。ま、実は私も同じ便に乗ったから分かってはいたんだけどね。そういうことか。でも、先に降りてきたってこと？二人しか乗ってなかったってことかな？わからんけど。はっはっは。改めて、パニーの島へようこそ。君の島で話したか忘れてしまったけど、私はここに撮影スタジオを構えているんだ。自由に使ってもらえるように誰にでも開放しているから、よかったら君も使ってくれたまえ。
撮影スタジオ。やけんカメラのマークなんか。やっぱカメラなんやね。お邪魔します。これが、お、びっくりしたー。どうも。どうだい？私の自慢のスタジオは。オフの時は自宅としても使ってるんだ。むしろそっちがメインだけどね。今は何？仕事中なの？せっかくだから今日の思い出を写真残してみてはどうだろう。もし時間があるなら撮影スタジオの使い方を簡単に説明させてもらうよ。あ、じゃあお願いします。そうかい。いいとも、お安いご用さ。それじゃあ早速だけど、スタジオでの写真撮影に必要なものが大きく分けて3つあってね。それはセットとモデル、そして衣装なんだ。つまりこのスタジオにセットを作って、モデルを手配し、衣装を着替えてもらって撮影するという流れになるわけさ。セットも作るの？セットとモデルと衣装、それから肝心の撮影についてもう少し詳しく説明を聞きたいかい？セットについて。この建物には6つの部屋があってね、それぞれ独立した撮影スタジオとして使えるようにしているんだ。6つ？それはこの部屋も含めてってこと？じゃないと6つにならんよね。ここと右奥左で2階地下ってこと。スタジオのセットを変えたいときは、あ、十字キーの下を使ってマイホーム感覚で自由に模様替えしてくれたまえ。ちなみにセットとして飾れる家具や雑貨はタヌキショッピングとレンタルに契約をしてるから、アイナさんのカタログに掲載されているものなら何でもすぐに取り寄せて飾れるのさ。あ、お金いらんのそこ。マジで使いたい放題。そうそう、そういえばタヌキ開発さんのリメイク体験ワークショップを終了した人はリメイクカラーでのレンタルもできるはずだ。あ、そう。このリメイク体験ワークショップもできるようになったってタヌキチが言おった。セット作りがはかどると思うから、ぜひ事項をお勧めするよ。セットについての説明はこんなところだね。どうだい？ついでに他の説明もしておこうか。モデル。撮影はもちろん、君自身がモデルとなって自撮りを楽しんでくれてもいいけど、モデルさんを呼ぶこともできるからね。最大で10人までは呼べるから、ちょっとした集合写真なんかも撮影できるよ。ちなみに、モデルとして呼べるのは、君の島の住民と、それから、動物の森シリーズのアミーボがあれば、君の島の住民以外も呼べるかもしれないよ。そういうこと。まあ、実際に来てもらえるかどうかは、相手とタイミング次第ではあるけど。あと、私のコネクションの力も。とにかく呼んでみることはできるから、十字キー下でのセットの変更中に、アミーボを NFC エリアにタッチしてみてごらん。ああ、あともう一つ。スタジオに来ているモデルさんを指名して、個別にポーズを指示することもできるんだ。どんな指示ができるかは、君のリアクション力次第だけどね。はっはっは。とにかく、モデルさんを選んで、ZR からポーズを指示できるからね。モデルについての説明はこんなところだね。どうだい？ついでに他の説明もしておこうか。衣装は？これも貸し出し？せっかくスタジオで本格撮影するんだから、ぜひ衣装もセットに合わせて着替えて撮りたいよね。セットの家具と同じように、衣装もタヌキショッピングでレンタルできるから、安心してくれたまえ。素晴らしすぎやん。ツイッター上に撮影スタジオでの、なんか写真が溢れそうやね。アイナさんのカタログに掲載されているものならどれでも、すぐに取り寄せて着替えられるのさ。要はここで、ハッピーホームデザイナーみたいな感じのことができるってことやん。なんかそういうのでテーマ決めて、ツイッター上にアップしてる人いっぱいおったもんね。アイナさん用はもちろん、衣装はモデルさんの部分手配できるから。ただ、モデルさんによっては着替え NG や着られる衣装に限りがある場合もあるから、その辺はご承知をおきいただきたいけど、着替え NG とは？トタキケとかってこと？僕は裸じゃないと、みたいな。とにかく十字キー下でのセット変更中に着替えさせたい人を選んで、X を押せば衣装を選べるから試してみてくれたまえ。衣装についての説明はこんなところだね。どうだい？ついでに他の説明もしておこうか。じゃあ、撮影について。撮影はコントローラーの、撮影ボタンね。でも、君のスマホのカメラアプリでも好きな機材で撮ってくれたまえ。ただし、十字キー下でのスタジオセットの変更中はスマホが使えないから、カメラで撮るときはセット変更を終えてからにしてくれたまえ。ちなみに、ボタンとカメラどちらで撮った写真も、ホームメニューのアルバムに保存されているはずさ。ああ、それから、カメラアプリでの撮影だったら、事前にモデルさんに指示しておいたポーズを、A で実際にやってもらうことができるよ。ポーズの指示の仕方がわからない場合は、モデルさんについての説明を聞いてくれたまえ。撮影についての説明はこんなところだね。どうだい？ついでに他の説明もしておこうか。間に合ってます。全部聞いたしね。そうかい？遠慮しなくてもいいのに。
まあ何にせよ、スタジオは自由に使ってくれたまえ。じゃあ、私は外の空気を吸ってくるから、何か困ったことがあったら、遠慮せず聞きに出てきておくれよ。とりあえず、雰囲気自体。あ、なるほど。カメラがこっち、やとして、ここに座った状態で撮影したりとかっていうことかな。違う？こっちは？まあ、一応家具とかは自分で出さんといかんけど、部屋の雰囲気は、なんか、すべての部屋が、こういう感じで違うっていうことやんね。かわいい。かわいい。え、この部屋ちょっとかわいくできそうな感じせん？んで、A マークが表示されている時にアミーボを NFCLA にタッチすると動物を呼び出せます。ふんふんふん。収納のとこから、あ、ここから取り出しておけるってことや。へえ、素晴らしすぎる。素晴らしすぎるよ。ってことはだ、ってことはだ。あ、壁紙とかもでも変えれるんや。へえ。あ、で、魚とか虫とかも飾れる。すげえ。すげえ。何でもできてしまうよ。なんか子供部屋っぽい感じのもの。でもなんか特にないんよね。積み木ぐらい？積み木ぐらいな感じ？学校の机。学校の机。なんかなぁ。とりあえず今日は見学だけにしておこうか。いや、椅子に座っての撮影ならやりやすいかも。で、次、奥。あ、奥の部屋はこんな感じ。この辺なんかちょっとさ、あれじゃない？こういう角度かな。で、ちょっと、これが、どこや？どこにあるんや。あ、待って、一番上の方か。このアイアンガーデンテーブルとか絶対似合うと思う、この場所。これは何個も取り出せるってことか。ああ、いいね、いいね。いいね、いいね。じゃあこれで、あとは、なんかこういう感じのとか、置いて、こんな感じかな。え、めっちゃオシャレな感じにできる。良き。良き良き。で、ここから、カメラアプリを使いまして、なんかこう、喫茶店で、あ！降りないで、私。降りないで、私。これで、いや、めっちゃいいやん。超いいやん。目線をこっちへ。目線をこっちでの上にこういう感じ。あー、いい、いい。あ、超良くない、今の。よきよきよき。こんな感じで使えるってことやんね。え、出れない。あ、そういうことか。撮影やめんかったら出ていけんか。きっと、ああいう感じの写真がいっぱい。これからツイッター上に出回るはず。そしてこっちの部屋は、なんかちょっとエレガントな感じ。あれやね。この部屋は、なんかピアノとかそういうのが合いそうな感じがする。私的に。お嬢様のお部屋って感じ。なんかちょっと、なんて言うんやろ。ベランダ？ベランダじゃないな。テラスみたいな感じと、あのなんかお嬢様風の上品げな感じと、なんか子供部屋みたいな感じ。そして2階は、あ、2階はなんか、庭っぽくできるね、ここで。なるほど、なるほど。良きかな。良きかな、良きかな。ブランコとか合いそうやね。そして、地下。地下は、ガレージとかにできそうかな。ね、ガレージとか、体育館倉庫みたいな。なんかそういう感じ、無機質な感じが。もう今んとこまだカタログの商品が全然足りんけんな。作れるものとか売られよるものが増えてきたら、どんどんね、この撮影スタジオでの使えるものも充実してくるってことやろ。なんかこれあれじゃない？
こっち側に記者の人が座っとって、で、こっちに、なんかインタビューみたいじゃない？インタビューみたいな感じじゃない？あ、でも照明があっちにあるってことはこっちに座るべきなんかな？よき。普通に楽しかった、ありがとう。待って、あれかな？ファニーさんの周りにおる鳥を、こうなんか、ダッシュで行って、撒き散らすというか、したらなんか、ファニーさんビクってなりよったやん。あれは、あつ森でも健在なんだろうか。ちょっと見てみたいけん、早く鳥を集まってきてくれんかな。え、なんか飛び森ではもっと早く鳥が集まりよった感じやけど、復活するのが遅いんかな。私がこの場所にいたら復活しないんだろうか、もしや。ちょいと待ってよ。あーでも復活しそうな感じが全然しないな。てか他の会話はできないの、パニーさん。おや、どうしたんだい？撮影スタジオの使い方について何か聞きたいことでもあるかい？説明しかせんのやね。そうかい？遠慮しなくてもいいのに。まあ何にせよ、スタジオは自由に使ってくれたまえ。なんかパニーについてだとか、なんか雑談みたいなのがなくなったんやね。はい。どうされますか？帰ります。アイノ島に帰るんですね。はい。ラジャ、では参りましょう。アユナ島へのお帰りや。かわいい。何回見てもかわいい。よし。いやーなんかすごい充実って感じやった。めちゃくちゃ充実した時を過ごしたよ、私。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで私はあれやね、これからのあのツイッター上の写真とかに注目って感じやね。